そろそろ日が暮れてきたね。ああ、どんどん湖面の色が変わる。空が暗くなると星がすごいね。世界一美しい星空って言われてるんだって。こうして実際に見ると納得だね。吸い込まれそうな気がする。この星空を世界遺産に登録しようとする動きもあるみたいなんだ。え、流れ星？あ、本当だ。願い事か。君といつまでもこうしていられるようにって。本気で言ってるんだけどな。君は同じ気持ちじゃない？何か困らせるようなこと言ったっけ？思ったことを口にしてるだけなんだけど。あ、もしかして照れてる？あ、ごめん。君が照れるなんて珍しいからつい嬉しくてさ。ちょっと冷えてきたね。こうして抱きしめていれば少しはマシかな。大丈夫だよ。暗いから誰も見てない。もう明日には帰国か。あっという間だったね。結構あちこち観光したから疲れたんじゃない？それならよかった。でも俺はちょっと後悔してるんだ。慌ただしく過ぎちゃって夜もゆっくりできなかったでしょ。君とちゃんと触れ合う時間も取れなかったから。ダメかな。なんか初めての時を思い出すな。すごく緊張してたからあんまり記憶がないんだけど。だからバレないようにしてるだけだから。君にこうして触れるだけでもまだドキドキする。いいのかなって思って。俺の奥さんなんだよな。それくらい本当に君のことが好きで好きで欲しかったんだ。ちょっと止まらないかも。明日寝坊したらごめん。文句は明日たっぷり聞くから、今は俺のことだけ考えて。